はい、どうも。作業用動画が4月号、吉川から歩いて向かう、なんだっけ、はい。はい、出ました。吉川から歩いて向かう、終わり横須賀駅の後編を撮りたいと思います。はい。今回は、はい、鍵屋からスタートです。さあ、行きましょう。さあ、鍵屋から始まりました。鍵屋ですよ。もうすぐ新駅ができるらしいですね。鍵屋中野池というのができるらしいです。はい、横須賀まで2キロですよ。それでは行ってまいりましょう。横須賀まで2キロです。昔はここにも自販機やタバコ屋やらあったのに、もう潰れてしまいましたね。はい、潰れてしまいました。あれ、昔はちょっといい飲み屋さんがあったのに、今はもう なくなってしまいましたね。で、その隣にもカッターハウスがあったのに、今はテナント募集になってしまいましたね。はい、なんというか世の中というのは本当に大変ですね。まだ赤信号ですね。ちょっと少々待ちますか。まあ、ちょっと時間がかかりそうですね。仮免許練習中の車がいましてね。はい、当たりそうですね。はい、じゃあ当たりましょう。はい、ここちょうどいい感じだったんですが、なくなっちゃいましたね。はい、なくなりました。ここも多分何か入りにくかったんでしょうかね。ここも赤ちょうちんふるさと館。さあ、出発しましょう。はい、ここは日本ですね。はい、日本なのは分かっていますね。横須賀線です。横須賀線の何だっけ横須賀線の途中ですね。はい、もうすぐ本郷というバス停に到着します。ここは熊野神社ですよ。はい、熊野神社に来ちゃった、来ちゃったんですね。はい、この近くに熊野神社という神社があります。ここも少々狭いですが、バス通りです。バス通りなんですけど、はい、道切二郎さんですね。はい、どうもです。さあ、行きましょう。さあ、行きましょうね。はい、しっぽわーってしましたね。この辺りは結構いろんな店があったんですけども、潰れてしまった店が多いですね。
はい。お疲れ様です。はい、本郷というバス停に着きました。はい、はい、ここが本郷ですね。はい、広いですね。はい、広いバス停です。とても広いバス停です。こんにちは。さあ、どこに繋がるかな。はい、次は皆さん何通ったことはあるでもおられるのではないでしょうか。はい、横須賀高校を前を目指します。次は横須賀高校前です。横須賀高校前ですよ。この辺りにもだいぶ変わりましたね。昔はサークル系があったりしたんですよ。でも今は車屋さんになっておりますが、ほらで、まだ見えてきませんでしたね。はい、失礼しました。もうすぐ見えますよ、車屋さんが。元サークル系の車屋さんです。元サークル系ですよ、ほら。はい、あれです。はい、あれが居抜きで作られた建物です。あれが居抜きで作られた建物ですよ。はい、ここ昔サークル系だったんですよ。遠い昔サークル系でした。今は変わってしまいましたが、まあ遠い昔といっても、まあ何年前かな、覚えておりませんが、ああそうだ、統合される前だったのかな。まあ2000年に頃まではやっていたことは覚えてますね。はい、2000年といっても21世紀に入る前の2000年です。その頃までは確かやっていたことを記憶しております。ちょっと、はい、行きましょう。野原クリニック、こんな新しい病院と思ったら、尾張横須賀駅東口より200m って書いてありますね。はい、いろいろと変わってきましたね、この辺りも。奥主は、まあ、ここは何度となく通っておりますが、変わってきてるんですね。ここはその車屋さんです。元サークル系の車屋さんです。で、サークル系サンクスに変わった後からまた変わってしまったんですよね。そう、ファミリーマートに吸収されました。この辺りももう変わってきましたね。はい、この辺りから大変になりますよ。
はい、ちょっとあれですね、はい、あれを切るの忘れてました。はい、何を切るの忘れてたかというと、はい、アラームを切るのを忘れてやりました。今万歩計のアラームで、つまりアラーム音を切るのを忘れておりました。大変失礼いたしました。はい、それではもうすぐあれに着きますね。何着きますかね。横須賀高校に着きます。赤いですね、葉が。この季節なんでしょうかね、もう。もうすぐ春なん、新学期ですね。新学期です。新学期ですよ。何が新学期ね。新学期ですね。はい。1学期が始まります。私はもう卒業してから20年近く経ちましたけどね。まあ、そうですね。3月が終わって4月ですね。新しいことが始まるんですね。はい。はい、もうすぐ着きますよ。横須賀高校前に、で軽くこの辺りの様子ですね、はい、中野の池に新しい駅ができるんですね、はい、では行きましょうか。横須賀高校前がこちらです、うん、この路線は IC カードが使えます。さあ行きましょう。どんどんキャッシュレスの波が広がっておりますね。はい、もうすぐ。はい、うん、はい、はい、ここが、はい、愛知県立横須賀高等学校ですね。うん、ウプ主は何度もこの校門の前を通っておりました。いや、今でも通っております。うん、横須賀線はとても便利ですからね。うん、ああ危ない危ない。はい、元気な声が聞けますね。部活の人たちがいますよ。春休みでも部活をやっておられるんですね。春休みでも、新車 OK って書いてあります、うん、まあそうですね、うん、次は横須賀高校前を通り過ぎたら次はどこに行くかというと高岡須賀駅前になります。ここは高岡須賀駅前ですね。いや、まだ早いです。高岡須賀駅前はもうすぐですね。はい、高岡須賀駅前はこんなに遠いですよ。うん、ここから先はちょっと一つのバス停間がバス停で走ればバス停走れば
走れば 2、3 分間隔なんですが、歩くとちょっと変わりますね。はい、というわけで大変ですね。変わってきました。何でしょうこれは。ヘアデザインって書いてあること、ここからここは髪どころですね。あ、昔の言い方にありますね。はい、要は理髪店さんです。で、ここにはがありますね。何か出てこないけど店員さんがあります。はい、ローソン、100円ローソンが、100均ローソンがありますよ。はい、100均ローソンありました。こんな感じです。はい、100均ローソンですね、ここが。で、目の前には頑固園があります。で、その隣には夢庵があります。うん、はい、はい、肉の大宮さん、結構有名なお肉屋さんなんですよね、ここは。へいへいへい、はい、ああ、はい、信号ですね、あれは。はい、さあ出発しましょう。はい、あ、やばいですね。はい、やばい、やばい、やばい。いろいろと大変ですね、この辺りも。4月号ですね、現在は。はい、で、高岡塚駅は昔は、高岡塚駅前は昔はここにあったんですよ。この辺りにあったんですけども、はい、今は変わっちゃいました。今はちゃんとした駅前にあります。高架前はここにあったんですよね。はい、はい、はい、うん、出発します。はい。チロルさんという喫茶店がありますよ。何回か食べましたね。最近はっていうか、まあ何回か食べただけですね、ここの店は。うん、でも味は良かったですよ。うん、今度はタンクが満タンになっちゃいましたね。さあ次行きましょう。うん、4月ですかね、今は。いえ、はい、4月1日です。6000歩になっちゃいましたね。はい、万歩計 の通知が入りました。ここは営業中ですね。今日は土曜日です。今日というか、これを撮影している時は土曜日でしたよ。はい、
土曜日でしたっていうか土曜日ですよ、はい、というわけでここが高横須賀駅前になります。はい、高横須賀駅前です。こんな場所に、偏僻な場所にと思います。こんな光みたいなところにバス停があるんですかっていうと聞かれるかもしれませんが、そうなんですよ。はい、今電車が通過いたしました。電車通過いたしました。はい、というわけで次は高横須賀駅を通り過ぎたら、次は高横須賀駅前を通り過ぎたら次はどこになるかというと、高横須賀駅前を通り過ぎたら次は、高横須賀というバス停に行きます。うん、まあなんせマイナーなバス停なんで、何人の方がご存知かは、分かりかねますが、そうですね。はい。顔、そうですね。うん。あ、そう、隠しちゃったんですね。失礼。ここにもお地蔵さんがございます。うん、もうすぐ高塚塚というバス停に到着いたします。この辺りは結構栄えた商店街があったんですけども、まあ、今でもある程度の店は栄えておりますね。はい。おお、どこだここは。高横須賀駅です。良すぎて、高横須賀駅前を通り過ぎて、今は高横須賀というバス停を目指しております。通り過ぎちゃったかなと思いますが、どうなんですかね。通り過ぎちゃいませんね。多分大丈夫だと思います。確かこの辺りでしたかね。あれ？撤去されちゃってるのかな。高横須賀駅のバス停。いや、先生、高横須賀のバス停。はい、ありましたね。大変マイナーで分かりにくい場所にあるバス停です。高横須賀のバス停。ああ、失礼、人が来ました。高塚のバス停です。とっても狭いところにあるので乗るときは大変なんですけどね。はい、あら、変わっちゃいましたね、時間が。昔なんでしょうね、尾張横須賀駅まで行くバス停が1本あるけですね、これは。はい、それでは行きましょう。はい、シャチバスです。それでは行きましょう。次は終点の尾張横須賀駅です。今日もたくさんの人がいますね。はい、春休みの真っ最中です。これで4月号を完璧に取りましたね。で、この後の予定なんですが、4月中に5月号、6月号を取りたいと思います。うん、どこへ向かうかというと、そうですね、
5月号、6月号は、はい、東浦のバス停を撮りたいと思います。どこを撮るかというと、長寿線を撮りたいと思います。5月号、6月号は長寿線を撮ります。はい、で7月、8月は、5月に7月、8月を撮って、5月に7月号、8月号を撮って、で、6月に9月、10月号を撮りたいと思います。さあ、9月、10月はどこを撮るかというと、それはですね、はい。それはどこを撮るかというと、まだ考えていますが、はい、あそこを撮りたいと思います。南コース、はい、大渕の海のフレーバス南コースを予定しております。まあ、このコースはかなり難関なんで苦労しますが、を予定しております。さあ、どんな感じになるのかお楽しみです、ね。はい、ここはチタメディアスネットワークが代理店を務めているエディオンさんですね。はい、ここはちょっと有名なお菓子屋さんがあるんですよ。旭軒さん、地域に愛されたお菓子屋さんです。もうすぐ着いちゃう感じですかね。どこに出ると、それはもちろん、どこに着くかというと、はい、目の前に常滑線が通りましたね。尾張横須賀駅に到着です。はい、もうすぐ尾張横須賀駅に到着です。ここはどこかというと、春休み真っ最中の横須賀が町です。はい、横須賀町はもう少し人通りがあってもよかったんですけど、今日はちょっと人通りが少ないですね。その代わり車がたくさん通っております。吉田医院さんですね、この近くには。で、長大薬局は隣にあります。はい、新しく ローソンができたんですね。ここにローソンができました。行きたい。はい、とっても広いローソンです。駐車場の広いローソンですよ。加藤畳店と伊藤畳店、ここには畳店が2つもあるんですよね、この街の中で。はい、バスを通るルートはこちらです。米屋というんですか、この辺りは。高岡市課長の米屋ですね。同じ駅名が重なるときは、必ずどちらか一方が、なんとかかんとかになったり、地名のついたなんとかかんとか駅になったりするんです。
結構気を使うんですよね、名前を考えるときは。はい、この辺りも結構いろんな店、お店があったりしました。昔はこの辺りに牛広というお店があったんですが、まあ2月に閉店してしまいました。現在は何なのか分かりませんが、何のお店になってるんでしょうね。はい、はい、こっちです。おお、はい、はい、なんか新しいお店ができたのかな。コーヒーとか書いてありますね。スパイラルコーヒーって書いてありますね。スパイラル東海店って書いてありますが、あー、コーヒーのお店があるんですね。土日は休みでんですね、これは。うん、わかりました。町内1階あれですね、はい、南秋町ですね、この辺りは。さあ帰りましょう、帰りましょう。リフォームマイスター蟹江板金工業所、ちょっと失礼。はい、こっちがピューピューという状況は当然こっちの音はカッコーカッコーになるんですね。はい、うん、はい、カッコーカッコーで寝ましたよ。さあ行きましたね。はい、ここは名古屋、ここは駅前ですよ。居酒屋駅前、大丈夫です。居酒屋駅前ですね、と、うん、足したようなお店がございます。ヘアカラーから専門店の彩りさん、新しくできたんでしょうかね。麻雀の花さんとか、はい、こんな感じのお店がたくさんありますね。はい、来ましたよ。うん、自販機と、はい、さあ行きましょうかね。はい、うん、さあ行きますか。はい、尾張横須賀駅前の自販機がありました。それでは、はい、ここには名鉄京商さんのパーキングエリアがあります。さあこれで終わりですね、今日、ですね、今回は。はい、4月はこれで終わりとなります。はい。さあ、5月号、6月号どうなるんでしょうかね。5月号、6月号は、東浦に行きます。7月号、8月号は、どこ行こうかな。うん、7月号、8月号は半田に行こうと思います。はい、半田の何線に行こうかな。とりあえず半田の、どこ行こうかなと思ったら、半田常滑線を、回ってみようと思います。はい、以上です。はい、ここが尾張横須賀駅になりますね。はい、それでは
では今回はここで終了したいと思います。はい、4月号後半ご視聴ありがとうございました。